犬がくしゅんとくしゃみ。実はこれ、風邪じゃない時もあるんです。犬が興奮していたり、ストレスを感じた時、鼻を鳴らすようにくしゃみすることがあります。特に、遊んでいる最中や、他の犬とのやりとりで見られるこの仕草。落ち着け自分という気持ちの表れかもしれません。つまり、犬のくしゃみには気持ちが現れていることもあるんです。あなたのワンちゃんも、そんな感情くしゃみしてますか？エピソードがあれば、ぜひコメントで教えてください。チャンネル登録といいねもよろしくね。